とりあえず下積みさん来ないんで、あの 下積みさんがあの元風俗評論家だったってことは暴露させていただきます。はい、一応ね、俺の、共通の友人の、いつも言ってるほら、異業種交流会あるでしょ。はい、はい。うん。そこのね、幹事のね、各勤名のね、風俗フェスティバルっていうイベントのね、審査員やったことあるんだよね。はい、はい。あいつとか言っちゃってるけど。そうそうそう。まあ、とりあえず、スタズムさんと俺は、風俗の全国制覇を目指すことに決めたんで。うん。まあね、暗号資産だけじゃね、飯食えないからね、スタズムさんもちょっと新しい方面を開拓してもらおうっていう感じで、進めたいと思います。まあ、スタズムさんに関してはこんな感じかな。あとは、なんつうのかな、とりあえず今週もいろいろあったな。あれ、キムサイのやつって俺先週やったっけ、スペースで。あの方が勝手に呼んだんだから。やってなかったっけ、大津彩香のあれに勝手に入ってきて。行ってきたっけ。そう、それで、それの進展なんだけど、一応、木野ひろし君と会って、きちっと説教してきたんで、地雷女とは付き合うの。で、それ以来、やっぱりあの日以来コンタクトがないので、一応今回はひろし君は信用することにしました。はい、以上です。暗号資産に関してはね。まあ、キムさんもなんか、あの界隈もなんか Z リーグの偽物とかが出てきて面白いね、最近。よくわからない。偽物、あれ。偽物だけど、偽物になりつましてるから面白くてさ、いじってるだけだから、あんまり気にしないでいいよ。大体ね、滝の下にいてね、スカウト一つできないやつはね、その時点でね、偽物確定だから。俺の目の前でだってスカウトしてみろっつって、スカウト一つできないやつはもう偽物確定ですからね。そう、まあエンターテインメントとして楽しんでくれればいいよ。とりあえずただもう相変わらず下積みさんにちょっかい出すようだったらこっちの方でもうきっちり締めちゃうから。でもガーシーさんおとなしいですしね、今。うん。だからガーシーはもう巻き込まないようにして、もうほら、もうずっと走ってるからね、今はちょっとゆっくり休んでもらって、もらうけど、下積みさんにいつまでも絡むようだったら、私はきっちり締めますということで、いじめます。まあそんな感じかな。あとは YouTube が回んねえってだけだな。一応 Z リーの暴露とかやったんだけどさ、そうだね。うん、すごいですね。あれ便乗してネタにしただけ。いや、リベンジャーズの作者なんですよね。原作者ね。ああ。うん。漫画描いてんのは涌井健ってやつ。うん、そうだよ。だから漫画原作者としては超一流だから。うん、そうそうそう、すごいやつなんだよ。そうですね。うん、これ Z3 のバックルの一つなんだけど、東京マンデリベンジャーズ原作書いたの。うわ、小室さん。あ、そうだ、小室やったんだっけ、俺。やりました。小室の借金60億だっけ。小室哲哉がギャンブル依存症なだけで、あなったってことですよね。そう。マカオで60億溶かしちゃったんだよ。それで、その借金を、松浦会長に被ってもらったの。
そうそうそう。それで、今のまんまだと借金回収できないでしょ、もう、14年ぐらい回収できてないから、うん、だからグローブ再結成させて、仕事して回収しようとしてるんだけど、はいはい、あと自分のチャンネル出て、なんとか曲を回して回収しようとしてるんだけど、全然ダメっていうこと。あれでも、恵子さんってものは病気なんじゃないんですかね。まあ、一応は完治してる。あ、そうなんですか。脳梗塞でしょ。いや、なんか病気で、なんか、でも実家かなんかで療養してるみたいな。基本、実家で過ごしてるけど、はい。でも、あれは小室が悪いよ。あ、そうですね。うん、だって、借金して、一応、借金の生産は、松浦さんがしてくれたけど、その当期の生活費ってほぼほぼ恵子さんの実家が出してたから、それはぶち切れるでしょって。うん。なんか、川原朋美の時も揉めてましたよね。同じ。あ、うん、同じ。あ、でも、川原朋美の時はまだお金持ってたから、お金で綺麗に別れたけど。うん、綺麗に別れられたけど、まあ、小室は、ダメだね。女にだらしないって人ってことですよね。そうです。いや、だらしないならだらしないでいいのよ。いいんだけど、お金にもだらしないからダメなんだよ。うん、結局金の切れ目が縁の切れ目っていうぐらい、もう女性は、そういうとこ見るから。まあまあ。基本金に綺麗な人は大丈夫ですよ、ね。大丈夫。そうです、そうです。まあだから自分が稼いだ金、奥さんに管理もしてもらってる旦那さんはほぼほぼ大丈夫。うん。うん、だってお金全部預けてるんだから。うん。そうでしょ。そうですね。うん。小室はちょっとね、そこら辺がだらしないんだよな、人間的に。ああ、もったいないよな、いい曲書くのに。いや、僕も好き。あれ好きなの、ゲットワイルド。そうそうそう、もう当時ね。ああいう中の。あ、Can You Celebrate も小室さんですよ。小室さんですよ。いいですよね、あと。もうだからヒット曲なんかいっぱいあるわ。でも売れないからね。もう結局再生回数で稼いでも全部松浦さんに借金の方で持ってかれちゃうから、金利で金利で松浦さんとか AVX にね、きついよー。当時の AVX すごかったですよ、やっぱり。うん、すごかった、うん、僕がその僕一応もうほぼほぼエイベックスだったからね。もうすごかったよ。うん、まあ2008年ぐらいまではもうエイベックスかユニバーサルじゃないと飯食えねえみたいな、うん、ところが今ソニー、うん、まあそれもほらソニーもなんか鬼滅の刃が当たっちゃったからさまあレコード会社も少女失墜があるからさ、シャーベ浮き沈みがあるからさ、こればっかりはしょうがない。うん、さんまさんだっけ。はい、なんか本気のな。あ、そうそうそう、神対応ね、さんまさん。うん、ヤフーニュースに載ってたからとりあえず喋ってみたけど、あれあんまり回ってないね。あれもあんまり回ってないね。さんまさんいいですね。うん、さんまさんはね、すごく丁寧な人だよ。プロデューサーにも払わせないから。人の金じゃ絶対飲まないよ。休め売らないよ、この人は。あ、
よくあの芸能人がお金払わないって言うじゃない。うん。でも多分そんな来てんね。うん。払わせるみたいな。うん。取り巻きとか谷町ね。うん。谷町には払わせるけど、でもさんまさんは払わせない。ただほら飲み行くの週1回って決めてるから、毎週金曜日の夜って決めてるから、うん。だからそんな大酒豪遊するわけじゃないし、毎週金曜日使って100予算100万円っていう予算内であの遊ぶだけだから、5、6人でさ、そうそう。まあだからさんまさん一番綺麗だよ。いいっすね。うん、そう感じかな。あとはボーイも回ってないな。ちょっとニッチな話すぎんのかな。コメント欄全然入んねえわ。え、限定されます。うん。ねえ、ボーイの結成秘話ってこれ面白いでしょ。これ知らない人多いからさ、ファンの人は結構ね、あーっと分かってる。うん、小田哲郎さんのやっぱりほら弟子だから、うん、そうそうそう、氷室さんだってね、あのポッと出てね、ポッと売れた人じゃないんだよって、ちゃんとね小田哲郎さんのねカバン持ち3年やってんだよって。にそうだよ、氷室さんと高橋さんは、ただその高橋さんとさ、あの布袋さんがあんまり仲良くないんだな。そう、結局布袋さんが自由人でしょ。で高橋さんがあの酔うとさ、ボーイ再結成だって叫ぶでしょ。そりゃ氷室さんだってやる気なくなるよ。あんな毎20年間も毎飲むたび飲むたびにボイ再結成ボイ再結成って言われてやさ、20年以上も勘弁してくれてなります。もう勘弁してくれてなるよ。あとあれですね、トライストーンの件も。マイストーンってなんだっけ。あの小栗旬君が、あ、トライストーンか。トライストーンはね、そのほら結局マタさんって人がさ、はい、昭和のプロデューサーだから、はい、昭和の映画プロデューサーで、昭和の時代っていうのはもうは、まあ、ロケ現場にヤクザが恐喝に来てたよって時代だから、うん、そう、もうだから恐喝に来ないように前もってヤクザの事務所に菓子折り持っていくような仕事が、映画プロデューサーだから当時のね。また加藤慎太郎さんも付き人やったらしい。あ、そうなんだ。加藤さんの付き人なんだ。あ、じゃあちょっと俺調べてみるかな。当時の俺の師匠筋がペペルモコってお店やってたから、そこに加藤さんが常連で来てたから、マトさん来てたから、ちょっとその辺で当時の手がかりがあるかもしれないね。うん、ちょっとヒントありがとうね。はい。うん。いえいえ。うん。そうそうそう。当時ね、勝慎太郎さんってね、赤坂のペペルモコっていうお店でね、バイバー遊んでたから。はい。ああ。で、ペペルモコって、銀座が終わって、夜12時から開店する、ちょっと変なお店だったね。あ、はい、アフタークラブみたいな感じだったんだけど。はい。東京中の銀座が終わってからみんな金持ちが飲みに来てたお店だから、はい、うん、ちょっとペペルの店長、俺友達だからちょっと聞いてみよう。マタさんって来てましたって。これでこの辺でちょっと取っかかりがあるかもしれない。ごめんね。まあ、うん。もうちょっと穏便に解決できなかったんかなと思いました。それはだって
マタさんの立場からそれは売られた喧嘩は上等だってなっちゃうじゃない。まあ、そうです、うん、ただほら、ガーシーが要はほら女世話してたから、世話してくれたこともあるから、うん、やっぱりガーシーのことはやっぱり愛してたんだな、あの文章を見ると。うん、その辺はちょっと後で23日に週刊新潮の望月と会うからちょっと聞いてみたいけどさ、マタさんの様子どうだった、やっぱりガーシーへの愛は感じてた、あったのかなっていうところをちょっと逆にちょっと聞いてみたいよね、望月に。うん、うん、まあ売られた喧嘩は分かったけど、ガーシーはやっぱり嫌いじゃなかったんだな、マタさんは。やっぱりその辺はね、だから立花の隆を訴えたんじゃないの、最初に。で、アカウントバンにして終わりにしたんじゃないの。まあまあ。なんでも。まあね、売られた喧嘩はしょうがない。みんな買うわ。そうですね。まあ、六本木はさ、その歌舞伎町と違ってさ、絶対に喧嘩打ちゃいけない相手っていうのはいるから、うん、まあ、うん、もう芸能人って飲み歩いてないんですかね。いや、あのね、六本木あんまり飲み歩いてないね、まだそんな出てきてない。いやいや、まだ警戒してるんですか。ちょっと23日にいろいろ情報収集してくるけど、交流会でさ、交流会で六本木の連中も呼んでるから。はい。ただね、現在の芸能人はね、赤坂に飲みに来てる。はい、うん。港か飲みに来てないんですか。まあ、赤坂も港区だからね。あ、そうなんですか、うん。赤坂も港区。隣町。六本木からね、タクシーでね、10分ぐらい、5分10分ぐらいかな。うん、そうそうそう、まあ六本木ヒルズじゃミッドタウンの坂を降りてって、もうほんとすぐで歩いて15分ぐらい、うん、赤坂は。いや多分これ、ね、このガーシーチャンネルっていうもの自体がなんかそのコロナじゃないその時にもしもあったら多分その田舎の大学生とかなんか興味本位で言ってたんじゃないですかね、僕。うん、いや言ってたと思うんですよ絶対、うん、どんなんのやろみたいな。うん、自分もちょっと興味出てきて、うん、いやちょっとどんなんか知りたいなみたいな。うん、まあね、俺もほら六本木行った時はできるだけガーシーのさ聖地巡礼やってるけどさ、写真であげたりしてたけど、リクエストがあれば行ってきますよ。写真が欲しいというかさ、当時のあのマッカの場所とか、あと西麻布のあの、松浦さんとかみんな行ってたクラブとか、あと跡地ね、うん。リクエストがあれば写真撮ってきますんで、というか動画撮ってきますんで、どんどんリクエストくださいね。まあ今日はほら、杉田くんが、隣で北条さんたちがやってるから、そっちで、はい、まあ聞いて、こっちはね、後で録音で聞けばいいやって思ってる人が多いと思うから。うん、まあいいのいいの。こっちはこっちでまったりと、のんびりとやれば。あとあれ、だいぶ前なんですけど、うん、あの某アテンダーが某有名漫画家とキャッタの話みたいな。おー、誰だ、マチャがあれもう あれ、はい、あれ暴露するわ、そのうち。あれでもん、って僕も見てましたからね。ガーシーも知らないかったからね、マチャがね、超有名漫画家と付き合ってたの。あれ、って思いました、うん、いや、マチャってね、神楽ってお店でね、働いててね、それ、税金やってた時ですか。俺、
いや、あの、マチャがテンダーやってた時ですか、うん、その前。神楽で、なんかね、商談さんやってたんだよ。日体大だったから。もともと、池谷、はい、の弟、幸男の弟がいたでしょ。筋肉番付に出てた。わかんないです。それでね、マッスルミュージアムっていうのやってたんだよ。そこのメンバーだったの。そこのメンバーが。新体操も、はい、うん。で、その体操の日体大の連中を集めて、その池谷の弟が、はい、神楽でショーをやってたんだけど、あと、うん、はい、で、そこのメンバーにね、プロレスラーの下田美奈さんがそこの神楽で働いてたの、一時。はいはい。で、下田さんのお客さんだって親友だったから、その漫画家さんっていうのは。はいはいはい。プロレスラーのね。はい。これはね、ガーシも知らなかったね。なんかぶち踊れてたって言ってます。うん。マジかよ、なっつって。だってガーシー漫画好きだからね。そうそうそう。あれ、まーちゃんも、あれなんですか、うん、プロダクションから特攻隊の子たち考えてない。考えてない。え、ただ、神楽は結構プロダクションの関係者とか来てたし、TBS に出てたから、そっちからの流れだと思う。はい、ああ。うん。丸得ではないよ。だってマチャかっこよかったもん。筋肉すごかったから、体操選手だから。あ、見たけどかっこよさそうな感じしてましたよ、ね、うん。体操の選手だからさ、筋肉すごかったから、体の筋性が整ってたから、はい、持ってたんだよ。うん。ただね、これこの話ばらしたときにね、下田さんからボコられるからね。まあ悪いけど、男のプロレスラーは暴力振るわないけど、女のプロレスラーは暴力振るわからね。怖いよ。女子レスラーの方が怖いんだって。あ、イケイケだもん。絶対に女子レスラーと揉めんなって。だからこれはこれの話はちょっと、暴露ちょっと俺も YouTube じゃやらないから、一生墓場まで持っていく。まあそっちの方がいいと思います。うん、怖いからね。あれでもアテンダーってあれなんですね。なんか言ってましたけど、やっぱりプロダクションからもらう。あれなんですね。プロダクションから女の子抱えられるんですね。プロダクション自体がその、接待要員抱えきれないから。それ有名なところも含めてです。うん、まあ大体接待要員で使うのは一番多いのは音楽学校。ああ。うん。でしょうね。まあ ABEX の音楽学校とかさ、BEING の音楽学校とか、そういうとこ出身、あとさ、サンミュージックの音楽学校とかさ、あの辺からさ、流れてくるんだよ。一番多いのは。そうそうそう。だって、それでプロデューサーとねって間違って売れちゃうグラビアアイドルが多いから、後々揉めるのよ。熊田陽子みたく。間違って売れちゃった子だから。事務所が売りたくて売ったわけじゃないから。しんすけさんのおかげで売れた感じですよね。そうだね。でもしんすけさん枕しないからね。いや、別に星野あきちゃんと枕してないですよね。星野あきとも寝てないよ。普通に、うん、向こうも売れたって感じです、ね、うん。そうそうそう。なんか昔、新助さんがすごいなんか枕してるみたいな記事が出てて、うん、あれ、嘘なんですよね。違う、嘘じゃないよ。あ、嘘だけど、はい、
新助さんの名前を使った俺ガーシーがね、だからあの時ね暗躍してたんだなと思ってたからね、実はあの頃、うん、どういうことですか？ん？いや、ガーシー、いや、新助さんがほらガーシーと仲いいからさ、新助さんのことだからガーシーに名前使ってもいいよって言ったんじゃねえかなと思って、それで派手にやりすぎてあんな記事が出たんじゃないかなと思ってんだよね。うん、あのヘキサゴンの頃ね。あ、でも派手にやりすぎだよガーシーも本当に。まあそのくらいの男じゃないとね、こんだけ人気出ないよ。うん、そうっすね、うん、いやでもよくあんな多くの芸能人抱えてるなって思います。すごいよね、あれは。無理だと思いますよ普通の人は。うん、まあ、あのキャスティング、やっぱりキャスティング力があるからさ、あのやっぱりエキストラのキャスティング力って意外と大きいのよ。うん、うん、あのセリフ一言あるなしの2時間ドラマのキャスティングできる俳優さんってほとんどいないからさ。うん、あのほぼほぼテレビドラマの役者さんはあのそういう配役、橋役のあのキャスティング力はあるから。あ、まあ、うん、ただその準主役クラスまでのあのキャスティング権はないよ。うん、でもエキストラとキャスティング力はいくらでもあるよ。私もロケハンやってたから、さんざんそういうの見てるから。でもなんか、でも関わりたくないなって思いますね。まあ、関わられない方がいいね。なんかテレビとかで、うん、あの人かっこいいって思ってるぐらいがちょうどいいと思います。だから芸能人は見て楽しむもんだから。うん、あの特にね、女優さんはね、友達になるもんじゃないよ。うん、だって、それこそ、佐々木さんのメンツ見たんですよ。うん、女優少ないな。うん、あのね、役者の方も、あの、男はね、あの、売れる前の付き合いと、やっぱり売れてから寄ってくる人にやっぱり違うからさ。うん、まあ、売れるまでね、あのお世話になった人は一生の付き合いだけど、うん、まあ売れてからね寄ってくる人はあのやっぱり天狗になるわね。特にあの綾野子みたいなのはひどいね。うん、綾野子もマッケもバカすぎる。うん、あんまり人をあのいいように使うんじゃないよっていう話だから。まあ俺はね、その役者さんっていうのはアテンドしたことないからさ、そこら辺はあの分からない世界ではあるけど、私はのクラブに来る金持ち専門ですから。でも一回でもなんか、ん？でも女の子のフォローも大変ですよね。大変だよ。いやでも一回なんかそのガーシーさんの韓国のお友達で、うん、なんかアスカキラで呼んでほしいって言って、うん、なんか知り合いの女の子に呼んでもらったんですよ。うん、そしたらガーシーさんの友達のミュージシャンとかが、うん、アスカキラに向かってなんか、お前この仕事やってること俺は知ってんのみたいなこと言って、アスカキラがブチ切れてそのままどっか行ったみたいな。なあね、あと整形のこともなんかいじられたりとかして、うん、まあ、それでな、
向こうがぶち切れたみたいな。まあそういう人間関係はめんどくさいこといっぱいある。あります。あるあるある。まあだからそこが芸能界の闇だからさ。一番揉めるのは人間関係だから。まったりやった方がいいよ。そうだよ。いつどこで誰とつながるかは分からないんだからさ。間違いない。間違いない。うん。ね。もし俺がほら、調子こいて下積みさんと喧嘩しててさ、後で、共通の友人と知り合ったなって言ったらさ、紹介されたらさ、罰が悪いでしょ？ SNS で喧嘩してるのにさ。これはきついですね。うん、やっぱりさ、名前がある人っていうのはそれだけしがらみも多いから、多いですね、うん。だから愛に喧嘩することじゃないの。売れれば売れるほどしがらみ強くなってなるなるなる。あ、俺売れてないんだけどしがらみ強いんだけど。最近なんか人脈王とか言われちゃってるからさ、風俗業界で。そうなんだよね。だからそうだよ。いつどこで誰と友達になるか分かんないんだから、うん。もうこいつとは友達にならないって覚悟で俺攻撃してるからさ。そうだよ。もう芸能人とは友達になりませんっていう覚悟で攻撃しないと、うん、ダメ。まあ、俺がほら、フライデーの副編集長最近いじってるけど、あれはネタだからいいんだよ。はいはいはい、うん、あれはあいつが悪いからいいんだよ。はい。うん。あいつ自分の保身ばっかりに走りやがってさ、なんだよって話だ。知ってる方です。うん、知ってる方です。いや、携帯晒してもいいよ。バンされるかもしれないけど。あと、あれ、いましたよ。なんか、デュータでした。だから、高橋浩二ってやつが、鈴木デュータの元上司。あ、そうなんですか、ね、そうだよ。だから年は鈴木隆太は立教だけど記者だったからもともと記者だったのよ。で高橋は編集だから、編集部だから、編集の人間だから、記者ってやっぱりね、記者の仕事っていうのは資料集めが記者だから、で文章は編集が書くから、講談社の場合は。で隆太はずっと講談社にいたから高橋の下にいたわけ。はいはい、うん、そうそうそう。でも二人はね、いいコンビだったよ。じゃあ俺もそのまま女にちょっかい出してくれるの。仲いいよ。だからあそこはもう腐れんだから。俺20年以上の付き合いだから、あ、うん、だから悪口言ってもいい。まだ高橋の方がいいよ。ちゃんと飯食えませんとか言ってさ、泣きながら電話に出るんだからまたいいよ。リュウタの野郎、本当に電話に出ねえからな、あの野郎。え、なんかアーチさんがその人の名前出してたの、うん、知ってるんだろ。知ってるってもんじゃないよ、20年以上付き合いで。あいつとどんだけ仕事してきたか、本当に。だって、俺あいつとなんかインスタのアカウント知ってるもん。はい。うん、別にインスタから電話ちょうだいねって意味なのかなと思ったけど、はい、うん、だって別に切ったら俺これだけ名前知れれば向こうはだってチェックしてるってことだから、はい、結局ビビリなんだよ。裏でこそこそリュータやってったらいじめちゃうんだよ。ガシさんにビビってます。だからすげえビビリだから、うん、だからあの二人は本当ビビリなのよ。高橋浩二と鈴木隆太ビビリコンビだから合うんで。実際記者側からしたらガーシーさんって結構驚異的な存在な。そう、みんなビビってたからね、本当に。ネタが来ないからですか。誰が？その記者側にネタが回らないからです。
それとも、じゃあ記者の携帯番号をさらすから。ああ、まあ。うん。だからバカなんだよ。バカすぎる。うん。記者もさらされるべきだと思いますよ、芸能人があんだけさらされてるんだから。記者もね。そんなこと言った。うん。いやー、そう。うん。ね、あの、そこそこやられる。あの記者もね、一応プライだからそこがね、あれなんだよね。うん、会社と板挟みになってるからさ、辛いとこではあるんだけどさ。うん。でも使い捨て主義なのはやっぱり変わらないよ。うん。だからもう使い捨てされたやつはもう俺もあの今後一切お付き合いしませんっていう。でやってるからそれはその辺でいいの。うん。山本の初期のツイッターあったじゃん。うん。すごい初期ですよ。うん。本当に初期のツイッターでいろいろ見ていったら、バツにでなんか誰だっけな、なんか小川さんが。なんかユネクラは主語だみたいなこと言ってたんですよ。うん。知り合いから聞く。うん。いや、当たってんじゃんみたいな。当たってるわ。マジだ。当たってるわ。リュータがぶっ飛ばされたからね。これリュータと張り込みしてて。ユネクラに。おお。うん。すげえ、当たってる当たってるって思う。うん。当たり前じゃん。主語なんてもんじゃないよ。もう男男。パワハラでガンガン飲ませる。あ、ユネクラやろっか、じゃあ。今度動画で。ヨネクラやります。はい。わかりました。じゃあ、今度ど、明日ちょっとヨネクラの給料と、仕事っぷりを暴露させていただきますんで、YouTube、登録の方お願いします。じゃあ、まあ、この辺にしとこうか、今日も。40分やったからね。はい、本当に、下積みの野郎、小年始の風俗の話ばっかりしやがって、あいつ。アキトさんにチクっちゃうかな本当に。まあね、風俗評論家っていうね顔があったのがね、ちょっとアキトさんのね新たな発見だったからね。アキトさんじゃない、ごめん、下積みさんの、下積みさんの、みんなほら風俗評論家っていうのは、そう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 、大笑いだったよ、本当に。何を評論家するんですか、風俗で。うん、いや、だから風俗の女性の接客サービスとか、そういうのを評論するんで、コラム書くんで。ああ、うん、まあ、若気の至りでやったんだろうけどさ、俺、若気の至りでやったのかなと思って、やっただけかなと思ったら、今でも本当に好きだったからね。ああ。本当にもう、あいつは。五反田の案内所紹介してくれとかさ、別に案内所紹介してってもいいけど、そこの案内所あれコンセント池田さんのあれ親友だよってやってんのって全部俺に紹介してもらうってことはそういうことだからね、いたずらするからねあ、池田さん大丈夫ですか、うん、池田さん大丈夫ですか。まあ奈緒ちゃんがなんとかフォローしてるから大丈夫だよ。あ、うん、高村さんが、だからその高村さんが業種やりながら風俗案内所やってるんだよ、はい、五反田で。で池田さんのとこのワンのその業種もやってるから、そこの案内所に高村さんを下積さんに紹介してやろうかなと思ってたわけ。風俗紹介しろ紹介しろって言ったら、じゃあ案内所のオーダー紹介するわって、紹介するのはコンセント池田の親友ってこれが俺のいたずら、うん、狭いですね、うん、そうすると下積さんの風俗遊びがガーシーにバレるとこういうオチになるわけそうっすね、うん、まあこのくらいのいたずらもいいでしょう。そうですね、ありがとうございます、うん、そうそう、まあこんな感じだね、うん、
じゃあまあとりあえず、来週は米倉涼子リクエストがあったんで米倉やります。はい、それでは今日のスペースはこのくらいにしておきます。一応ほとんどね杉田君のどこに行っちゃったと思うけど、まあ録音撮ってるし YouTube で見てください。よろしくお願いします。じゃあお疲れ様です。はい、ありがとうございます。失礼します。失礼します。